はい、皆さんこんにちは。霊視研究家のムイ&カッチャンネルのカッチャンです。今日は久々とムイ君と、撮影に来ました。はい、ムイです。はい、こちら狭間不動産。優しいですね。悪霊が見えます。嫌で撃ってみます。はっ、どっしゃ、日村健残ってない。アグリューは完全に相撲のこれが日村健お相撲さんの後ずつ来てるありやった。アグリューはこれで死にました。さあ皆さん行きましょう。もう完全バカにするよ俺。それいかんよ、人をバカにしちゃ。あ、こんなとこに悪霊がおるかおらんかしらない。写真の写りが悪いね。最近カメラ買い替えんと。さあ、見える範囲ではいません、まだ。はい、では狭間不動産久々ですね。うん。声入ってる？これ。もし、マシマシ聞こえますか？そう。むいむい、むいむい行くよ。じゃあ、ここからはね、ちょっとね、ふざけながら行きましょう。ふざけもほどほどいいじゃないですか。それはないな。失礼します。では、よろしくお願いします。よし。ああ。もう、なんか知らんけど、通りに入ると首が痛いね。相変わらず。この今でっかい鳥居をくぐったじゃないですか。うん。こっからもう範囲内ぐらいの。もうそうだな、もう、こっから。今日霊力上げすぎとるかな、俺。誰も近いところも逃げてくんだよ。さて、いかがですか？反応バレる。はい、今今ね、そう、向けてる方に俺は反応しとるだけ。はい、ね、ここに今この僕よりかも上におる高さはこのぐらい。わ、これよりちょっと高いとこに今います。こんにちは。3歳。地面そこや。あなた、本当にちびっこじゃないか。うん、ちっちゃい。こっちを見て笑顔で笑ってくれてるんだよね。ここら辺に、この辺に。今こんな感じかな。こういう風にいますね。こういう風に顔がちっちゃい。こんな感じ顔が。うん、とっても可愛い子だね。男の子。お母さん知らない？いや、僕は知らないけどね。うん。お母さんは知らないです、僕は。3歳ってことは、3歳で何かあったっていうあれなのかな？うん、病気で亡くなったみたい。すげえ、今思いっきり望遠になったら、望遠でボケるんかなと思ったら、普通に映ってた。あ、影になってる。うん、今日はね、なんかね、頭がクラクラしてきた。ああ。わかんねえ。今、中腹に、ちょっと、
悪霊受けね、むいむい。もうこの真似やめると怒られる、やめようね。そう、小さいさ、うん、子供の怖さって知らないかもしれんけど怖いのよ。あの、やんちゃはするかもしれないけど、悪霊化することあるんですか？うわっ、ちょっと来てみ、匂いがするに。違う匂いが。全然違う匂いする。ああ。生臭い匂いがして、もう少し、かすかに。っていうかなんかこの、今歩いてきた道と違う匂いですね。でしょう。これがもう完全に、エリアの中だな。エリアの中に入ってる俺は、今。いけないベール。よいしょ、よいしょ。なんでバックすんだよ。よいしょ、よいしょ。あそこにね、棒があるんだけど、真ん中に、うん、あそこの横に四つん這いになった子供がいるんです。裸のまま、きついな、こういうのが一番きついんだよな、おじいちゃんは。もうこの階段、坂道が、階段が、はい、今、ね、ここに見えるけど、うん。笑ってられるっていうのがありがたいっていうか。だいたいこんな感じかな。ね、あ、こっち見た。うん。何にも喋れんのが悲しいよね。っていうことは0歳って。0歳って四つん這いでな。ああ、はい、はい。うん、1歳かそこそこだな。裸のままでかわいそうにな。なんかくるんで、亡くなったわけじゃ、あ、痛、あだ、頭痛い。今、ズキーンとする。それはこの目の前の子が？違う。頭痛い。ここか。こっちだ。なんだこの、頭痛いよ。葉っぱの音、落ちる音じゃねえよな。パチパチが気になるな。止まって。何かがの警告だね、上から落としとるね。これ人じゃなくて動物じゃねえ。動物見語りよね、今の方も。動物園の鹿？鹿ちゃんいるな。でも鹿の歩き方じゃねえぞ、あれは。そうなんだよ。うるさいんだよね。手島の足音。うん。もうちょっと上行ってみていいですか？うん。なんか違うよな、今の。すげえ、いやあんな足音やったぞ。なんか、それこそなんか人がなんかズワッと来たようなさ、うん、山の急斜面の、うん、ちょっと足滑ったみたいなさ、音だったんだけど。もっと普通に聞くような音がさ、この傘落ちた時とかなんか、するかしないの？しねえもんな。でかい足跡やったよな。気になるな。熊？
場所に逃げる。いっぺんに空気が変わったね。いや、足音だ。ほら、歩いとるやろ。いや、そこにおるやんで。坂道になったところで聞こえたで。これ動物じゃない。動物の匂いがしない、気配が。